さあ、2012年12月8日、常に任天堂さんから出てくるハードは手に入れるというのが、我が家の家訓というか、まあ、曽祖父の時代からですね、そのように決まっておりましたので、嘘には3種類ある、1つは。まあ、家訓に従って、宮城さんの嘘つき。こういったものをご用意いたしまして、これはなんとインターネットもできるよ。ぐるっと見ますか？そうですよ。え？もうそれはいい。まあ、いいね。よし！今日は別にお前が出てくる日じゃないんだから。一応家訓に従ってですよ。家訓が守らないとダメです。この商品はですね、故障、初期不良などありました時にも当店では面倒見きれませんので、直接こちらの任天堂の方にお伝えになってください。どうもありがとうございました。お店としてはもうそんなね、ソフトもダウンロード販売だとか、もうなんだかんだ言うんであればね、もう知らんという態度もね、少しこう垣間見えて、強い風の吹く朝ですけども、すがすがしい気持ちになりましたね。数件だろ、気になる。うん、それでイヤホンかなんかしてやるじゃん。ちょっと何なん？こういうところでさ、やっぱアップルさんの箱が開けやすいし、開けた時の感動があるよね。あ、サンキューサンキュー。おい、ドラクエ10のダウンロードなんとかとかなんとかとか。塗り壁。よし、これ何ですかこれ。黒いお弁当箱が。これ立たないんですね。立たないようになってる。なんと。はい。こんなんがあるんですね。あ、コンセントが映る。なんか、ジッポスピリットさんのチャンネルみたいになっちゃった。もうここからゲームが始まってるんですよ。出ました。ニュー D4。あ、貸しなさい。なんだよ。貸しなさい。じゃあ、あと何が入ってるっつうの？すべてが逆だったかもしれないね。時計宝石貴金属のクレドール。クレドール2。ヤマトファンの皆さん、お待たせしました。ガントリーがついてました。テラミナドさん家では全く必要ない、近頃の TV 向けの接続ケーブルです。TV 自体が古き良き時代のものを引き継いでますので、こういったケーブルは必要ありません。こんなでかい AC アダプター今まであった？これがゲーム機って言ってもいいぐらいの大きさだよ。こんな可愛いレゴブロックみたいな。拡散波動砲。また AC アダプターかな。それだけ持っていってもしょうがないんだよ。ニヤニヤしてるけど。めっちゃいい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 。リビングのテーブルの上にこいつがこう、だらりと来るという任天堂さんのこのイメージなんですかね。ほら見て、スタンドの真ん中にセンターにちょっとホールがあるんですよ。連結部分がガチコーンと、ガチコーンと。そしてこうなる。わかった。こういったものとか iPad とか、あんなでかいものを持って、長時間ゲームとかも 3DS ですら重たいのにと、どうすんだろうなと思ってたんですよ。任天堂さんがやりたかったことわかりました。こんなに軽いのは、任天堂ダイレクトで拝見する限りでは、すべての処理は、こいつがやると。こっちはあくまでも端末なんですと。コンソールなんです。だからこんな軽さが実現できたわけだ。ガチコンと。iPad とか iPhone とかのクレードルに乗っけるイメージでいくとめんどくさいなって感じがすると思うんですけど、ガチコンが気持ちがいい感じでくっつきます。充電のブニなんだけども、ゲームパッドが乗っかった瞬間に充電端子がせり出してくるんです、こういう風に。ドラキュラって感じで。美女狙いって感じで。噛むぞって感じでね。こっちがなんだ、ゲームしながらの時に使ったらいいですよと。今わかります？反対向いてるのにすんなり来ますからね。いや、君誰？僕、ウェルコム D4。Windows 8だってなんなら動くんです。ゲームとかもできんの？割と、軽めのやつだったら。君の後ろにいるその、黒い子は誰？Wii です。テラミナトさんは WiiU の本体がいくらするのかとか、実際 Wii 自体が入れ替えになるとかですね、そういったことは、子供たちの間では話し合っていたんですけども、サマオクの許可は、まあ、取ってなかった。というかまあ、曖昧なままに、ここまで来ましてですね。サマオクが気づかないうちにもう、入れ替えておこうと。ステルスリプレイスの作戦でいこうと。隠れろ。そして入れ替えろ。提案しておったわけなんです。光沢のある黒いボディですので、ウィーさんにおいても、黒いボディでしばらくいていただく必要があるということで、漆黒のマットなウィーさんにですね、しばらくこう、コーディネートをさせていただいてたと。知らないうちに、我々が、ずっと下がりまして、あなた方が、いつの間にか、すり替わっておると。あまりですね、IT 機器に頓着しないサマオクは変わったことに気づかない。セーフセーフ単純うまくいくよ。で、と思ってたんですけども、あなたがことのほか軽くてでかいということを今気づきまして、この作戦は、実行前にして失敗ということが分かりましたので、サマオクも見るかもしれないビデオにこのようにネタバラシをしてしまってるということなんですね。そうなんだ。大変だね。じゃあ君ももう黒くて暑苦しいの脱いだらいいんじゃないの？だってこれだとディスク入れらんないし、熱こもっちゃうしさ。アイフラッシュ！ああ、息苦しかった。あ、はじめまして。
兄さん。ああ、君の弟か。ごめんよ、兄さん。さよなら、兄さん。さよなら、兄さんの本体。さよなら、D4。さよなら、さよなら。こっそり働くからね。っていうか、もうバレたので、この作戦できないから。僕らもまだいるからね。Wii U 本体くん、やっと僕らの時代になったね。うん。Wii U ゲームパッドくん、これから頑張ろうね。うん。Wii のデータを Wii U 本体に移行できるシステムがあるんですが、小さな字で書いてありましたね。ずっと気になってたのは、この SD カードに入ってる様々なチャンネルデータなんかの引っ越しに使う SD カード、そもそも一緒でいいのか悪いのか。でも一緒でも一緒じゃなくてもどっちでもいいらしいと。移行に必要な SD カードの容量は512MB ですと。SD カードに入ってるチャンネルデータは、もう私の場合に今 2GB のカードにいろんなチャンネルやバーチャルコンソールのデータをてんこ盛りで入ってるんですけども、それの移行はどうするのかなと。そもそも移行のチャンスは1回しかないんです。SD カードに蓄えていた移行したいデータをチャンネル本体に戻すと。そもそも本体に入んないから SD カードに入れてるわけですから、1回では入りきりません。それをこっちに移行します SD カードを使って、そうするとここに残ったチャンネルデータなんかどうすんだと。たら、こっちでダウンロードしてくださいねって書いてあったんですよ。新たにね。バーチャルコンソールのデータなんかは何度もダウンロードできますから。で、そこでね、気になったのは、バーチャルコンソールの配信がもう終わっちゃってるソフトの移行ですよ。ダウンロードもできないと思うんですよね。そういうのはこっちに残る。こっちで引き続き遊んでいただけますって書いてあったんですけども。いや、2台並べる？ Wii で乗り出したインターネット化の流れに、Wii U で本格的にガッと向かったと、過渡的な時期ですので、そういったデータが取り残されちゃうということもね、あってしょうがないかなと思います。まあ、その辺は、この Wii U の次の世代でね、ガバチョと移行できるようにしていただけるのではないかなと。まあ、あとね、期待したいことは、テレビの画面とタッチパネルの画面が2枚になるということの効果。これピンときますよね、皆さん。2画面になるわけです。しかも1画面はタッチできる。ということは、バーチャルコンソールなどで、Nintendo DS 用のソフトが登場する可能性ないですか？ないですか、任天堂さん。おっしゃってないけど。無限の砂時計とか、大地の汽笛とか、あのあたりも大きな画面で遊べるようになっちゃうのかな？ちょっと嬉しい。ということで、Nintendo Wii U でした。ゲームキューブできないんですよ。ゲームキューブできないよ。どういうこと？ゲームキューブのコントローラーを挿すとこないの。任天堂オブアメリカの社長がバーチャルコンソールでゲームキューブ出すかもしれませんよって言ってる。今までほら Wii でゲームキューブやろうと思ったらコントローラーここに刺さなきゃいけなかったじゃん。そうするとバーチャルコンソールで出るってことは Wii リモコンとかで風のタクトとかができるようになるかもしれないってこと。ソフト持ってる人には少し優遇が欲しいなとか、キューブのソフトもう古いからね、持ってるからって優遇とかないかもしれないけどな。まあゲームキューブはさ、下にゲームボーイプレイヤーがついてるから、今後もそこにずっと置きっぱなしにするから。これからは我が家のテレビの棚の下にはファミコン、スーパーファミコン、64、ゲームキューブ、そして Wii U が置かれるのかな。あ、ピクミン出ないかね。早くね。お前は何かやりたい？ 3D の。3D の何？動物の森。これの話しろよ。それは受験が終わってからっていうことなんだろ。これから移行します。じゃあ皆さんも移行頑張りましょう。